1月26日木曜日、市役所本庁舎で、あの津台にある中西北部サイエンスシティへの進出を決定した株式会社パーソナックとの立地協定調印式が行われました。市内に本社を置き、航空機産業などの製造業を中心に労働者派遣事業を行う株式会社パーソナックが、中西北部サイエンスシティへの本社屋の移転を決定し、同社と津市土地開発公社との間で立地協定が結ばれました。この日は株式会社パーソナックから代表取締役社長鈴木昇さんをはじめとする4人、津市および津市土地開発公社、三重県から合わせて6人が出席して調印式が行われました。はじめに前橋町から立地への感謝と今後の期待について挨拶がありました。この新しい社屋の特色というふうに伺っておりますのは、研修施設が充実しているということでございます。しっかりと研修をですねしていただいて、そして三菱重工業さんとか富士重工業さんとかですね、川崎重工業さん、こうしたところを中心に、たくさんの技術者としてですね派遣をしていただくということを伺っております。もとよりこの航空機産業あるいはメカトといった部分分野については、この津市を含めて三重県全体でですね非常に重視をしておく、そういう分野でございますので、それは当然研究所があって、あるいは工場があって、そして会社経営体がなければいけないんですから、もっとその中で、格べからざるものというのは人材でありまして、従業員あるいは派遣をされて、そちらに行って働く技術者だというふうに思います。この新しい社屋、新しいオフィスがですね、この一角においてですね、大きな役割を果たされ、そして、このサイエンスシティ全体としてもですね、活性化、活力の、一翼を担っていただくということを心からご期待を申し上げるわけでございます。続いて鈴木代表取締役社長が、会社設立20周年の記念に社屋の移転を決めました。新社屋では社員の研修事業などに力を入れ、中西北部サイエンスシティで一生懸命頑張りたいですと挨拶しました。協定書調印では、三重県知事代理、三重県雇用経済部企業誘致推進課長西口勲さんの立ち会いのもと、鈴木代表取締役社長と前橋町津市土地開発公社の盆野理事長が署名を交わし、立地協定が締結されました。最後に行われた記者との質疑では、鈴木代表取締役社長が立地の理由について、地震や津波から本社機能を守るためと語り、また本社移転後の高度な金属加工技術を身につける研修所の設置や新規事業への展望について説明が行われました。